近くになったことがあります。こっちのアパートにですね、びっしり人が住んでいて5300名ですが、その当時のお子さんの数が1000名を超えたそうなんですね。それでこんな立派な小中学校が建っております。4階までが小学校、5階7階が中学校で、6階部分には図書室、音楽室、講堂などの教養部分も備わっておりました。小中学校の隣にですね、一つ同じ大きさの建物が見えておりますが、これが65号棟です。海の方を向いてカタカナのこの字型に、こうですね、この字型に海の方を向いて立っております。今見えていないところ9階、今見えているこの手前10階、こっち側が10階、世帯数340世帯1000人以上の方が住んだこの島内で一番大きいアパートなんですね。ところがこのアパート建てられたのは昭和20年です。終戦間際、日本の方は食べるものにも困っていた時代にこんな大きなアパートを建てた理由が、戦争中にですね、ここの石炭をガンガン掘り上げて北九州の八幡製鉄に武器を作るために送る必要があったんですね。それで掘る人を集めるために昭和20年という時にこんな大きなアパートを建てたんです。このように質がいいということからですね、戦前はもちろんですが、戦後の日本の高度経済成長を支えてきたのはやはりこの島の石炭なんです。昭和30年代が最盛期ですが、40年代になってエネルギー源が石炭から石油に変わってきますね。でその時に石炭を掘るためだけの島ですので、目的を終えまして、なんと3ヶ月での完全撤退です。それから閉山になって42年迎えております。でこの島の荒れ方なんですが、撤退した時はそのままのきれいな状態で出てるんですね。なんせ3ヶ月で終わって出てますからね。この荒れ方はですね、全て台風のと説明を始めていきたいと思います。正面が実は会社の総合事務所跡なんです。それでここの中に実はお風呂があったんですね。はい。それで創業終わった方々が入ってこられるお風呂の情景なんですけれども、実は非常にここは水が大切だったもんですから、このお風呂は塩水なんです。海水なんです。それでそれに汚れたまま作業着を着たまままず飛び込むんですね。そして作業着ごとに洗って、そしてそれを2回繰り返して最後に真水の部分に入って肌を洗われるという工程をとってるんです。それから右手にありますちょっと高い構造物の横にずっと今度は出っ張りが出まして、それで第二建港の繰り込み口になっとったわけです。それで当時の姿がこういうものなんですけれども、はい、これが縦に約605メートル垂直に降りていくわけです。それでその時がすごいことになるわけなんですよね。実は繰り込み口で待機中ですけれども、初めてこの東側後ろの方長崎半島と申しますけれども、あちらからなんと海底下 6.5 キロパイプを通しまして、ここに水が導かれるようになって、それで昭和32年以後は真水がふんだんに使えるようになったんですけれども、それ以前は実は水船と申します。水タンクの積んだ2艘の船でこっち運んで、それで生活をしておったわけですね。そういう状態になります。それからこの丘から手前のここは実は東の部分ですけど、この部分だけが実は世界遺産なんです。はい、丘から向こうはアパート群がたくさん並んでおりまして、従業員の方およびその家族の方が生活なさる生活空間の部分になるわけですね。あれは世界遺産の対象じゃないんです。今大事なところに皆さん立っていただいている。それから約明治26年以前から昭和6年を最後として7回の埋め立てによってこの島の姿が出来上がりました。北です。こっちが今出港してきたところが北なんですね。それで南北わずか480メートル、それから東西160メートルしかありません。一周が1200メートルですね。それでこれが7階の埋め立てによって順々に広がっていって軍艦島の姿が出来上がったわけですけど、
特にご紹介しておきたいのは堤防の石垣の間に赤い土が見えておりますが、これが長崎に非常に特有のですね建築材料なんです。江戸時代から長崎で使われております甘皮というものなんです。実は粘土とそれから石灰を混ぜた、ね、接着剤なんですけど、すごく強力なんですね。それでこれによって頑丈な堤防を築くことができて、実は長崎の黒い四角の建物があります。これはですね30号棟になります。大正5年に建てられて今年で100年目です。よく建ってると思います。日本で一番古い鉄筋の集合住宅と言われています。で6畳一間で20世帯です。ですから中に140世帯単身のアパートでも何でもないですか。ですから人口密度が高い理由もそういうあれかなと思います。ですからかまどだけしかついてないです。そういう意味で炊事場は共同になります。で地下の部分に食堂とかですね売店、あとトンネルの出口があったんです。で皆さんトンネルくぐられましたよね。船から降りられて、で左側に立ち入り禁止の柵があったと思います。あそこからここまでつながってるんです。ここ工場地帯から入れなくなってる。通らなくていいようにですね、危ないからだけトンネルをわざわざ作ってあります。もう今途中が崩れてどうしようもないんですけど、で向かって左側に白っぽい建物があります。あれが31号棟になります。ご覧になって分かりますようにくの字です。これ海岸線に沿って立ってるんでくの字になってます。実はですねここから先全部堤防側になんです。ですから窓際がですね廊下になってる。普通窓からこうオーシャンビューで海景色が見えるんですけど、ここは廊下になってます。ですから鍋をかぶってもいいようにです、そういう形になってます。でですね、実はこの31号棟はですねベルトコンベヤーの出口があったんです。第一見学場からつながってるんです。トンネル山をトンネルを持ってです、ボタンを全部捨てたんです。でこういう写真が残ってるんです。これ昭和33年の写真です。火葬場とお墓がここにはない。お寺は1軒ある。お寺は座禅の禅宗だったんですけど、もう全ての宗派を受け入れていて、全部の宗教ということで禅宗と呼ばれていたらしいです。荒れた時は波が45メートル来るので、この建物は防波堤の役目をしていたと。だから窓側が廊下になって、写真を撮られる方は言っていただければ近くの物が立ったを落ちますのでおっしゃって